I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Hello everyone, this is a continuation of JoJo's Bizarre Adventures, Eyes of Heaven. Please enjoy. ジョジョの奇妙な冒険、アイズ・オブ・ヘブン。奇妙な冒険、よし行くぞ。ファントムブラッド、19世紀末、イギリスの貴族ジョナサン・ジョースター、吸血鬼と化したディオを倒すため、彼は波紋の師セペリと盟友スピードワゴンと共にゾンビたちとの戦いに身を投じていった。ジョナサンとディオ、石仮面をめぐる二人の因縁の物語、全てはここから始まったのだった。ここは建物の中か。日本のものじゃねえようだが。ここは俺の時代だ。この建物はジョースターさんの。何？こっちに来てはいけない。
てめえディオ。貴様は確かスピードワゴンとかいうカス。あれがこの時代のディオか。そしてあの男がジョナサン・ジョースター、俺の先祖か。もう一人の方は初めて見る顔だな。だがどうでもいいことよ、ジョジョ。お前の奮戦ぶり認めよう。我が夜のしもべたちを相手によくぞ今まで持ちこたえた。だがゾンビは無尽蔵、まだまだ控えておるわ。くっ、波紋の呼吸を整えなくては。ジョースターさん、まずい、戦い続けて疲弊しきってる。行け、ゾンビども、奴にファンファーレという悲鳴を吹かしてみろ。ふん、させねえぜ。君がスピードワゴンの見つけた仲間だね。オープンだけ存分に肉をはみ
骨の髄を刺せ。やれやれ、君のその能力は。ゾンビの群れをものともせぬとは。貴様、その能力は一体。どうした、手こずっているようじゃないか。誰だ、ディオンに似てる。ディエゴ・ブランドーか。ディエゴ・ブランドーだと？ディオの兄弟か。その程度の発想がこの時代の人間の限界というわけだ。おい、くだらないおしゃべりをするんじゃない。おいおい、上から目線で指図するなよ。俺たちは対等、そういう取り決めだろう。
まあいい。貴様とはいずれケリをつけるが、まずはジョジョを始末するのが最優先。ジョジョ、この世界のジョニー・ジョースターか。ああ、何言ってやがんだてめえ。いいとも、協力してやるよ。コンビで奴らを始末する。ジョースターさんは疲労で戦えねえ。代わりに俺たちが戦うぜ。するなよ。俺はやるといい。オープンだけ。近隣街からくっついてきた。オラ。オラ。オラ。世界を支配したモンスターだ。恐竜の動体視力には何も変わらない。成長したぜ。フラフラしているぞ。いい調子だぜ。なんだもん。モンキーなんだぜ。こんなに素晴らしい力をって、モンキーなんだよ。無駄だ。くそ。てめえ、こんなに素晴らしい力を手に入れたぞ。てめえ、で十分なんだよ。モンキー。いい調子だぜ。振り抜かすなよ。振り抜かすなよ。なに。てめえ。命を吸い取る。貴様の生命と俺の吸血鬼のエキスと全部を交換してやる。いい調子だね。乗るなよ。くそ。まさか転んでいるか。いい調子だぜ。やれやれだぜ。スピードワゴンはクールに去るぜ。
間ごときにこのディオが膝をつかされるとは、よくも、いい気になるなよ。貴様ら全員、いつか必ず切り刻んでゾンビどもの餌にしてやる。おい、てめえらもあのお方とやらのために動いているのか。ふざけた寝言を。やつとは一時手を組んでいるだけよ。いずれはディオもろとも始末してやる。無論お前もな。最後に総取りするのはこのディエゴだ。くそ、逃げやがったぜ。ジョースターさん、大丈夫かよ。ジョースターさんに言われた通り、聖なる遺体に従って仲間を集めて来やしたぜ。スピードワゴン、そういやあんた自身の話を聞いてなかったな。どうやって聖なる遺体に導かれたのかを。俺はジョースターさんたちと一緒にウィンドナイツって呼ばれる小さなロットへ行くはずだった。吸血鬼と化したディオがそこに潜んでるって情報を得たからな。だがその直前に異変がこの時代に発生しやがった。火事で焼け落ちたはずのジョースター邸が復活し、中はゾンビどもであふれかえった。こいつは最初はジョースターさんのところに現れたんだけどよ、ジョースターさんはゾンビを食い止めるためにここに残った。俺も一緒に残って戦いたかったがよ、無理やり聖なる遺体を渡されちまって時代を巡る旅に出る羽目になったのさ。ありがとう、スピードワゴン。もう大丈夫。波紋は生命エネルギー、呼吸さえ整えば体力はある程度回復できる。ジョースターさん、すまねえ。仲間を連れてくるのに時間がかかっちまった。いや、さっきは危ないところだった。助かったよ。助けてくれてありがとう。僕はジョナサン・ジョースター。君は？空城城太郎だ。空城城太郎、ジョナサン・ジョースター、そして遺体の案内人スピードワゴン、
ここで始末してあげるわ。誰だてめえ。あら、ごめんなさい。あなたとは初対面だったかしら。私はエジプト救衛神の一人、バステト女神のマライア。エジプト救衛神だと。ンドゥールの仲間か。だが一人で来るとは、いい度胸してるじゃねえか。ですって。ジョジョ、波紋を悪用するとは許せん。ゼペリスさん、誰だ。ジョースターさんの師匠だ。波紋の達人だぜ。あのお方に歯向かうとは救いがたき愚か者。波紋を教えたわしの目が節穴だったわ。なんてことだ、セペリさん、異変に巻き込まれてしまってる。ジョースターさん、その体じゃ無理だ。いや、僕が戦う。ゼペリさんに目を覚ましてもらわなくては。やれやれだぜ。ごゆっくり。
るじゃないか。触れてはいけないものというのは残念だけど死んでもらうわよ。触れてはいけないもの大したことないわ。つかず離れず戦うのがおめえのやり方。気づくのが遅かったよね。してやられたという。触れてはいけないものというのは触れてはいけないものというのは二人で行くぞ。触れてしまいたくなるの。触れてはいけない。残念なんだのは間違いだったわ。よし、注意不足ね。耐えてみせる。触れてはいけないものというのは電動ウェーブ。触れてはいけないものというのは何やられてんのよ。よし、注意不足。今日の弟子なれど、あなたたち セペリさん、オープンだけ。恐れてはいけない。あなたたち死んでもらうわ。残念だけど死んでもらうわ。触れてはいけない。皮肉、なんという。
という皮肉、なんという奇妙な運命。どうした？てめえら、もうおしまいか？ゼペリさん、あなたを信頼しています。だから全部。
これほどまでの使い手に成長しておったとは見事。だが次にまみえた時こそ決着をつけてくれよ。なめた真似をしよって覚えてやがれ、このピチグソども。待ってください、ゼペリさん。逃げられたか。ゼペリさん、必ず僕が元に戻してみせます。ジョースターさんよ、こいつを受け取ってくれ。今まで何とか守ってきたがよ、こいつは本来あんたのものだぜ。スピードワゴン、ジョースターさん大丈夫ですかい。すまない、少し疲れたみたいだ。無理もねえ、今までずっと一人で戦ってたんだ。ジョー太郎、亀を出してくれ。中に入って休まなきゃな。遺体はもう集まったのか、ジョー太郎。ジジイ、どうした。ソファーに座っとったらスピードワゴンに追い出されたんじゃ。ジョースターさんを休ませるとか言われての。わしもジョースターなのに。やれやれ。Please like, share, and subscribe.